はい、こちら視聴堂のエアコンジャケット86920です。なんとですね、ポリエステル 100% なんです。ちょっとスポーティーなデザインに仕上がってますので、ぜひともよろしくお願いします。いつもご視聴ありがとうございます。チャンネル登録をお願いします。スマートフォンの人は下の概要の部分でチャンネル登録を、パソコンの人は画面をクリックしていただければチャンネル登録できますので、ぜひともよろしくお願いします。